はい、どうも皆さん、こんにちは。新たです。新たなダンススクールでやってまいりました。ということで、今回ですね、バンタンの、メロミュージックアワードのダイナマイトダンスブレイクのプラクティスダンスバージョンですね、を見ていきまして、実際のダンスブレイクの部分を定点で見てみようというところでございますね。見ていきたいと思います。今、ちょうど2分6秒のところまで見ておりまして、収録ボタンをほいと。途中から見ていきたいと思います。もう今回はダンスブレイクをメインで見ていきます。まずリアクションをしていって、でそこからちょっと気になるところを解説していこうかなというふうに思ってますので、よろしくお願いいたします。行ってみましょう。レッツラッゴー。わお、わあ、なるほど、わお、あああ、なるほど、はいはいはい、ああ、カメラワークすごいことになってる。ダッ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 、うん、ああというところでございましてね。ちびんちゃんめっちゃ笑ってるんだけどね。というところですね。ゆっくりちょっと見ていこうかなというところで、カメラワークね、ガンガンに動き始めましたね。まず、一番最初。ちゃっちゃっちゃらっちゃ。はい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 。なんか、服装ですよね、まずね。いいですね。うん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 。なんか、大先生のその、ちょっとダボっとした感じのこのファッション。おしゃれなアウターっていうか何ですか、上のお服ですよね。ナムさんだけちょっと色がアイボリーチックな色でございますけど。なんか靴もちょっとずつ違うし、ジン君スニーカーかな、白いスニーカーかな。テテちゃん、パンツがちょっとブラウンな感じですかね。グクちゃんがこれちょっとツイッターで見ました。ウエストがハイウエストっていう、すごい足長いやんっていうね、ところで、ジミンちゃんはちょっと丈が短めのパンツを履いていらっしゃるっていうところで、まあ皆さん総じて足が長いですね、まずね。はいはい。ジミンちゃんいいですね、なんかね。たったった。ジミンちゃんじゃない、テテちゃんの肩、これキシッドンドンカドンドン、テテちゃんってアクセント基本的に肩で結構取るんですよね、っていうところが、この前のところとかも今のクシャっていうところで、前を向くタイミングに合わせて肩をちょっと入れてる感じ、さすが大先生、シュピってやるんですね。ここがやっぱゴン強いですな。なるほど。のところのシルエット。ジミンちゃんもやっぱポッピンやってた人だからアクセント強いですね。ドンドンの説得力がね、ちょっとすごいわ。ヒット全部入れてます。ドンで、まず、外に、ボンって入れて、中に、ゴンってしまうっていうのを、2個、鬼強いアクセント取ってますね、これ。足の出し方。はー、武器、うっていう風に、ちょっとこう、肩から上がってくる感じのジミちゃん。ダンダンの時に、また肩がすぼまってるジミちゃん。うわー、だからか、なんかちょっとこういうシューズ、ドレッシーなシューズ、革靴っぽいですもんね。グクちゃんの、あとはやっぱそのカメラ目線への意識、もう毎度毎度最初から言ってますけど、すごいっすね。ここら辺とか見てるんすよね。
ここら辺ね。あーもう全部いい。あーでも足元、足さばきで言うとやっぱジミーちゃん強いですね。で後ろにいらっしゃる大先生ですけども、やっぱ一発目ドゥンツカツドゥンツ、ここもドゥンツカツドゥンツカじゃなくて一発目強めにグン入れてからツカツドゥンツカっていう風に、一発目の力を利用してドゥンツカツドゥンツっていう風にさりげなく収束していく感じがありますよね。ずっと見ちゃいますねこれね。このところで膝叩いて足伸ばして、あーで肩の入れ方、ここら辺はここは右肩が左肩が下がってる状態ですね。ジミーちゃんとか分かりやすいですけども、ここからがで上がった時にこの左肩がグイって上がるっていうこのシルエットの明確さ、みんなその革靴だからこの音が割と強めですね。すごい、このスタジオガンガンにこれ革靴で行っても大丈夫なんだ、すごいな。ここで大先生ね、トップが高いんだよな。振り付けもダイナマイトの本家のこの振り付け、ラララのこの手をファってやるジャケット払うような、振りになってますね。リンクしてますね、結構ね。うん。ここのチャッチャって腰で乗るところとかは、本当に全員個性が出てるというか、乗り方、その足のスタンス、シルエット、ちょっとみんな、それぞれ乗り方違うの分かりますかね。ジミンちゃんの感じ、大先生な感じ、テテちゃんの感じ、ジンくんの感じ、グクちゃんの感じ、ナムさんの感じ、パッパッパ、もうなんか同じ振りをやってはいるんですけれども、思い思いのアクセントを取っているっていうところですね。この辺また面白いですね。いいっすね、いいっすね。テテちゃんのこの腰に関しては割とささやか。で、大先生は割としっかりゴンって入れてく。で、ジミンちゃんは割と大きめに。で、テテちゃんの場合、逆ですね。グクちゃんの場合は、ちょっとシルエット重視って感じがしますね。あ、でも2回入れてる？つかか。2回入れてる。2回入れてる。ジミンちゃんも2回入れてるけど入れ方がちょっと違う。し、気がつかなかった。ジンくんは1回ですね。ナムさんも1回かな。あー、あー、ここのね、みんなが集まってくるところは2と3なんですね。これもう何度もチラッと言ってるんですけど、大先生の肩のここですね。ここ肩入れるだけじゃなくて、肩入れるときに首も一緒にこう入っていくっていうところのこの使い方が、まさにマイケル先生の動かし方ともう全く同じなんですよね。肩のロールだけじゃなくて首も一緒に入っていくので、首のこの勢いを利用して体の向きをって風に、こう振り回すというか、遠心力使って戻す、戻して戻すみたいな風にやってるわけですね。顔を前に持ってきて戻す。で、最後は肩か。で、2個目も首から入ってますね。これはもうポップやってるからですね、大先生。こういうところがスキルでございます。いや、うまっ。大先生シャツ着てんのちょっと斬新、斬新？新鮮かもしれない。プラクティスで。プーンの時に、足元残して、ああ、そういうことか、手で掴んで。
足を出す要、出す人。ああ、足要因と体要因っていう風に分かれてるんですよ。なるほど。いや、こんな間近で大先生見れるなんてよ。帽子かぶってないからね。ああ、いいですね、ジンくん。しっかりと、ジンくん、グクちゃんの背中を見てるんですよね。はいはいはい。いや、待って。こんなスマイリーに高い蹴りできる人いる？この子。イエイイエイイエイ。いや、すごいよ、これ。いや、一気にプリティな感じになっちゃいました。ここか、まずこの足ですよ。この蹴り上げ方。なんてこったよ。で、内側までガッツリ入るっていうね。すごいの、なんの。高っ。スタジオでもこの高さかいな。あー、いい、ここですね。タララララ。あー、ナムさんいいですね。入ってきてますね。うわ、これむずステップ。ジミンちゃんがちょっとね、ニコニコしてますけどね。あ、ジンくん完璧やん、ここのステップ。すごい。テテちゃんの。テテちゃんこれちょっとブーストタイプ。足のスタンス的に、テテちゃんってやっぱりそのダイナミックなワイドっていうよりかは、ちょっと狭いスタンスで、肩幅ぐらいで常に、なんでしょうね、こう乗ったりとかダンスするっていう。だから、おしゃれに見えるっていうところはあるんですよね。で、大先生の場合は割とワイドに腰を落として重心したっていうところがありますし、グクちゃんはそういう意味では真ん中ですね。大先生は割とワイド目、狭めのテテちゃん、グクちゃんは割と真ん中らへんって感じかな。ジミンちゃん足元もそうなんですけど、割と上半身がやっぱりメイン、顔の伏せ方とか、ここら辺の踊ってる時も、上半身の手がこう動いてる感じわかりますかね？割とこう舞踊というんですか、あのスタイルから来ている方でもあるので、下半身に付随して上半身も一緒にこうよく動くっていうところがあるんですよね。ダンスのタイプで言うとだいぶこの4人の方たちに関しては明確になってると。で、ナムさんに関しては割とベーシック、まとめるっていう感じがナムさんかなっていう風に思います。グクちゃんじゃない、ジンくんは完全にもうお手本通り忠実に、難しいところだと思いますけどね、この振り。あー、バッチリですね。ジミンちゃんがめちゃめちゃニコニコしてるっていうところもいいですね。ちょっとここら辺を速度を戻してみてみましょう。うわ、完璧やな。うわ、この足のすり方ですよね。この低さ、笑いながら取れる姿勢じゃないっすよ。というところでございましたけども、ちょっと長くなってしまうので、ダンスブレイクのみというところのリアクションと、細かい解説というところでございますけどもね。いやー、すごいです。やっぱ何度見ても本当にすごいことしかしてないですし、この40秒ぐらいに込められたこのかっこいいダイナマイト、しっかりと BTS っていうチームをレペゼンしていくっていうところも詰まっていますし、情報量としてすごく適切な内容になってるんじゃないかなっていうふうに思ってます。振り付けも焦らず、足りないこともなく、絶妙なんですよね。この音でこういう振り付けをやろう、横一列になろう、こうやってザラザラザラっと動いていこうっていうそのバランスっていうんですか、もう本当に見れば見るほどすごいです、この40秒のダンスブレイクっていうのは。で、最後にこの陣形になるっていうところもそうですし、うまいですね。もうすごい。プロフェッショナルな人たちのためにプロフェッショナルな人が振り付けを作ってるっていうところなので、一級品です、これ。本当に超一流の
パフォーマンスだなっていうふうに思いますね。というところで現場から以上になります。ありがとうございました。よいしょ。